会社の紹介をお願いいたします。そうですね、うちの会社は私の父がですね、昭和33年に仙台で、起こした会社なんですけども、まあ、今年でまあ58年になるわけですけどもね、まあ随分続いたらなの、うん、特殊なのですから、うん、卸から始まってますので、今もずっと9割方は卸でやってるんです。無事で扱えるものだとは、まあ、トラクターが一番大きいものになりますけども、まあ、現在はまあほとんど今扱ってなくて、その周辺機器をですね、売ってるわけなんですけども、まあ、春先であればあのトラクターはまあ無事は扱わないですけども、それに使うロータリーであるとか、うん、あとは肥料まく機械であるとかね、そういった周辺の機械をやってるわけですね。おすすめのあれば、おすすめなんか見てもらいながら、そうですよね。例えば 今農家さん向けの方で売れてる商品というのがありまして、これはですね、あのまあ秋にコンバインで稲を買って、それでそれをまあ乾燥機で乾燥して、まあいわゆるため道具ですね、普通今農家さんだと。それを今度はもみすり機っていうので、あの殻をむいて、それでそれを粒の大小があるので選別をして、そんでほら米袋に取るっていう風な作業があるんですが、昔はこの選別した後は紙袋、まあ、最近だと30キロの紙袋を取って、それをどんどん重ねてってやり方が主流でしたが、今ほら大型化に伴ってこれが1トン入る袋なんですけども、ここにもう、まあ、今までですとここには選別機っていうのがあって、ここから直接米を取ってたのは、これも一回消耗機で上げてやって、これで剥がりがついてるんですね。でこれで1トンを剥がって、こうシャッターをパチンと切って、これ1トンずつ出荷できるみたいな、これが今ここ2、3年ぐらいからこういうふうな方法に変わってきてまして、もともとはあったんですが、非常に大きな機械ですね、あの場所も取って、で価格も200万ぐらいするような商品だったんですが、これが約半額ぐらいになったんですね。それで高さも3メーターに収まって、なかなかほらでっかい作業場じゃないと入れなかったのが、今までも文字の作業場にも、まあ、入れ方によっては入りますよという機械で、これが今ですね、売れ筋の商品になっているんですよね。精米機なんですけども、ね、冷やしておくとか、そういうのがあるんですか？あるんですよ。ここかな、分かりました。まあ、よくあるのはこっちは普通の本当に食べる分くらいずつ精米するような、こういったちっちゃいのは、まあ、どこでも今売ってますけど、まあそうですね、まあ、最近クールミルっていうんですが、クールっていうのはここの部分はいわゆる米水代わりになってるんですけども、これをですねずっと、まあ、普段は白米の要は冷やしておくんですね。で通常こういう冷やしたやつっていうのは、あのいわゆる表に出した時に結露して、そうするとそれを精米機にかけると、あのその水分で、あのまあ、ぐるぐるぐるとこう回るロールを中にこう米を突くのですから、そこに結露が生じた時にいわゆるその水分でギュッと摩擦がかかって止まってしまうんですね。そうするとダメなので、例えばこういうなのに冷やしたやつを精米する時は丸1日外に出したりで常温に戻してから精米するんですが、これはまたちょっと違った方式で精米してまして、ここで冷やしたやつを直接あの精米機にかけるんですが、ちょっと違う精米のやり方してまして、ぐるぐるぐるとこう回しながら少しずつまあ、その米が回る同士 その摩擦によって表面の米の中を少しずつ取っていくという、そういうやり方 の精米機なので、こう結露が生じてもというか、まあここの中は冷えてますから結露は生じないんですけども、ぐるぐる回りながらやるので、そういったギュッと止まるような事故はない。こういった商品であるのはもうずっと冷えたままなので、美味しい米が食べれるというやり方ですね。社長なんか音楽活動もされてる恥ずかしながらね、本当まあ地元でレトロポップスというですね、まあもう25年過ぎたまんだな、間もなく30周年があと2年後ぐらいに来るんでなかったかなと思いますけどね、まあ、みんな商店に商工会議所の青年部から始まったバンドで、皆さんまだ社長さんたちだったのでなかなか時間も取れないので、年2回やそこらぐらいしか集まってライブとかできないんですけども、まあまあそういうのがあればはみんな集まってね練習してなんとかね老体に鞭打ってですねやってます。
まあ、30周年まであともう少しなんで、もう少し頑張ろうかなと思いますけど。まあ基本的にあの卸なんですから、PR も何もないんですけども、まあそうですよね、まあ農協さんの方に相談、あるいは直接来ていただいても、まあ、いろいろなご説明はできますし、いろいろなですね、わからないことがあれば、まあ我々もいろいろ勉強してますので、それぞれ、ですね、その相談にあったような内容のことはお話できるかと思いますので、まあ金額にですね、ご相談いただければと思います。うん、いい方でありがとうございます。